はい。はい、皆さんこんにちは。今日はですね、久しぶりにこのドライビングスタイルでね、お伝えしていきたいと思います。このスタイルで伝えるのは久しぶりですね。なんだかんだ1年ぐらい経ってんじゃないですか。今日のこの動画はですね、タイトルからもね、わかると思いますが、昨日ね、オイル交換をしました。で、そのオイル交換をした後のフィーリングのチェックと、あとはエンジンオイルがね漏れてないか点検しながら様子見ながらね、ドライブしていきたいと思います。ドライブのね目的地は近場でね行って帰ってこれる場所で、あんまり時間かかんないところですね。というのもその嫁さんのねこの S2000 搭乗許可がですね、必要ですから、あんまり長いとね嫁さんの機嫌が悪くなるので、近場でパパッと行ってかつ楽しいところ、私がたまに行くところの紹介でもあるんですけど、そういうところに行きたいと思います。今日は撮影してるということで、時間節約のために、高速使ってますけど、普段は下道でね行ってます。今回ねオイル交換しましたけど、前回はこちらにもアップしている通り、上抜きでねさっとやっちゃいましたけど、今回は下抜きでねしっかりエレメント交換をやりました。よくね5000キロまたは半年に1回とかね、オイル交換言いますけど、この車 S2000 はほとんど乗ってないから、半年とか期間の方がね優先してやってます。1年で1000キロも走るか走んないかぐらいですから、盆栽車ですから、オイルのね劣化しないように、たまにね交換してます。オイルブランドはですねあんまりこだわってないですけど、化学合成油の SN 規格で、しっかりしたオイル使ってます。オイル交換はねもうドライブしながらささっといっちゃいますけど、皆さんはどうやってますかね。無限のねエアクリついてる場合は、かなりエンジンルームがすっきりですので、エレメント交換はですね上からも下からも手が届くので非常にやりやすいですよね。エンジンオイル交換した後のフィーリングは皆さんは違い分かりますか？私はねあんまり分かんないですよ、ぶっちゃけ。いいオイル使ったら分かるかもしれないけど、エンジンがね静かになったとかそういう風になった感じはなんとなく分かりますけど、定期的に変化するってやつね、鈍いのかな、あんまり感じないけど、車がね喜んでるんだったら、それでいいかなと思いますよ。特にね、電気型の AP1 の 2000cc のエンジンはですね、オイルの消費量が非常に多くて、こまめなチェックが必要ですよね。その点 AP2 の 2200cc のエンジンはですね、その分ちょっと改善されている部分はあるんで、中古車選ぶときにもその点は気をつけた方がいいと思いますね。今回はですね、エンジンのフィルター、エレメントもね交換したんですけど、S2000乗ってる人はどっかおすすめのブランドとかあります
遅いの。汎用線に飛んだのはどっちだったの？どっちかあるんですけど、持ってるツールとかそういうので選んでもいいと思います。言い忘れてましたけど、今日の目的地は福岡県の米の山展望台、山の上なんですけど、福岡市をね一望できる、市内からも非常に近い場所ですので、福岡に住んでる人はよく知ってると思うんですけど、観光に来た時とかはレンタカーでぜひ来てほしいですね。パラグライダーの練習場にもなってるくらいですので、非常に眺めがいい。夜は夜景がねすごい綺麗で、インスタ映えにもなるのかな。やっぱりこの雨があるので、路面がかなり上に車がドロドロになるやつです。ゆっくりでも十分楽しいんだと思います。途中にお寺が満開する人も多いので、全然すぐ頂上です。ご覧の通り景色が真っ白です。ダメだこりゃ、最悪の日ですね今日は。本当ならここから福岡市の絶景ビューが見れるはずなんですけど、ダメだなこれ。ということで本日の目的地は雲の中、そして車はドロドロ。こんな日もありますが、絶景ビューはね本当に見れるんですよ。一応載せておきますか。こんな感じです。どうぞ。これはね別の日に撮ったんですけど、まだ雲がねちょっと出てて霞んでて、いまいちなんですけど、晴れた日にはね、最高ですので、ぜひね福岡来た時は見に来てください。ということでね、本日のドライブ動画いかがでしたかね。結果はこんな感じですけど、またね他の動画
画もあるんでね、ぜひ見てください。この機会にぜひチャンネル登録をお願いします。それではまた見てください。